Hey, how's it going? こんにちは、マクロステレオのサトシです。この動画では英単語を暗記したり、ややこしい文法を覚えたりと難しく考えがちな英語を音楽を通して English Music のスタイルで学んでいきたいと思います。Alright, here we go. We are never ever ever getting back together. We are never ever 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 getting back together.この曲に出てくる Get Back Together は元彼元彼女とよりを戻すというフレーズ、さらにその前に絶対にない Never Ever がついているので、私たちは絶対によりを戻さないという意味になります。そしてここではリズムに乗って Never Ever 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 と同じ単語を繰り返すことで、絶対に絶対に絶対によりを戻さないという強調を表しています。この繰り返しの強調は他にもこんな曲に使われています。But I need to tell you something. I really, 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 really like you. ここでは really を繰り返すことで、本当に本当に本当に君が好きという強調を表しています。この really は日本人の苦手な発音なんですが、曲を歌ったり歌詞を読んだりしながら I really, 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 really と舌を噛みそうな発音ですが、練習してみるのもいいと思います。そしてこの音楽を使った英語学習は、洋楽だけではなく日本の曲を使ってもできます。例えば今年大人気のこちらの曲、恐れるな、ほの泣くな、今ささかろう。 I'm a perfect human. この曲に出てくる英語の歌詞は I'm a perfect humanWe live in Tokyo. 私は完璧な人間です。私たちは東京に住んでいます。という中学校1年生で学ぶ内容なので、わかる方も多いと思うんですが、ここで注目したいのが live in の箇所。この live と in はほとんどの場合ワンセットで使って、どこどこに住んでいるという意味を表します。このように動詞と前置詞がワンセットで使われるフレーズはたくさんあって、例えば go to や listen to のような基本的なものから belong to や participate inのような受験のために押さえておきたいフレーズまで様々な組み合わせがあるんですが、英語の歌詞にはこんなフレーズも自然に出てくるので、そのようなポイントを意識しながら曲を聴くことによって英語の感覚を身につけることができます。今見てきたように英語の歌詞は洋楽だけではなく日本の曲の中にもたくさん使われています。ぜひ自分の好きなアーティストや曲を通して楽しみながら英語の勉強をしてみてください。 Alright, thank you for watching. This is Mark Lucibel Channel. Macro Stereo.